僕んちは両親はもう私立の先生なんで、基本当たり前のことはちゃんとしなさいっていう、きちんとしてる人ですけど、遊びの時とかはちゃんと遊んでくれるっていう、まあ、優しいですね、今でも。お母さんも教師なんで、基本その両親が帰ってくるの遅いんで、7時とか8時とかなんで、基本お姉ちゃんと過ごしてたかなっていう。父さんお母さんは優しいですね。優しいけど、まあ、その甘やかすとかじゃなくて厳しいところもあるけど、まあでも基本は優しいですね。二人とも優しい感じですか。まあ、お父さんはサッカーやったんで、あ、もともと今もなんかシニアでやってるんですけど、結構そのそういうことを教えてもらったりとか、お母さんは結構メンタルとか芸のこと結構言ってくれて使ってますね。結構のラップ系が多いですね。試合前に聞くのは強しさん、僕が言っちゃうんですけどハリポッター、一番好きなのは最強の2人っていう、手足動けない寝たきりの人が、黒人の人は介護で新しく入るみたいになって、2人でいろんなことして、最後は手紙でやり取りした人とその黒人の人がつなぎ合わせていい感じで終わるみたいな。僕はキングダムです。おキングダムは最初見たらネットフリックスかなんかで見て、そこからめちゃくちゃハマってアニメから入って、これ続きどうなんねんってなって、漫画めっちゃ気になって、ちょうど翔太が全巻持ってて、それで借りて、そっから今もう買い続けてます。スラムダンクです。親が好きなんで、バスケやってたんで、もう僕はもう3歳、4歳からボール蹴ってます。まあ身長順で回されて、やったらハマっちゃった。きっかけは お父さんと兄貴がやってるっていうのもあるんですけど、幼稚園の時に言い出したのかわかんないですけど、幼稚園からやってます。俺がキャプテン去年やってて、関西で4試合勝てない中で移籍したけど、正直どう思ったか。あそこは正味、俺は全然翔太の成長のためやったら全然そのあかんとは思わなかったですね。でもう一人キャプテン一応2人おったんか、そいつも俺も翔太の分もじゃないけど、まあ、一緒に引っ張っていって行こうって思ったんで、成長してこいよっていうのは変やけど、裏切った感じなかった。そんな裏切られたとかはない。うまくなってほしいなって俺が言うんですけど、お互い頑張ろう。フットサルシューズめっちゃ持ってて、どれを履いてんのかなって今結局全メーカーのフットサルシューズ持ってるぐらいの感じです。何がいいか分からなくて、自分が分からなかったんですよ何が合うか。僕ずっとサッカーの時ナイキやったんで、ナイキ行こうかなと思ったんですけど、ナイキ全然そのシューズはしなくて、で関西人も厳しくてカラーソール、何がいいか分からなくて、いろいろも全部手出してみて、デイソンカラーはデスポルチ、練習では今バレーボールシューズ、アシックスのバレーボールシューズ履いてるんですけど、ここのコートちょっと硬くてちょっと膝怖いんで、疲労軽減するためにバレーボールシューズ。そうですね、高見くんと大輔くんっていう先輩方いるんですけど、まあ、そのバケツに全試合に出るつもりで、まあ、気持ち作ってるんで、失点数は1桁にして5ゴールを決めたいと思います。できるだけ多くの試合に出場して5ゴール以上は狙いたい。